でパチッと。周油っていうかね。周油はしてちょっと多めに多めにちょっと根気よくやってみる。多めに出すガスを。それダメだったらこっち来て。こっち来てボッてやればボッて。ガス出てる。そうそう。あ、出てる。オッケいい。ー。いいレシピ。いいレシピ。落ち葉いっぱい。落ち葉を焚き火台が見えないくらいに落ち葉をこう入れて、きつかったんですか？もうだって1年前ですよ。いいレシピ1年前。おお。いいレシピ。危ない。GoPro。GoPro 焼き。GoPro焼き。GoPro にいいレシピ。GoPro にいいレシピ。これね。GoPro ビデオスタート。やったー、俺の焚き火台に火が入った。長かった。1年待たせた。1年待たせたよ。1年待てど。